久々のエンジンヘリ調整です。これは OS さんの91エンジンですね。マフラーは3センチ。ジャイロは CGY755 になります。で、ホバリングでもこれ一応ガバナー入れてます。エンジンヘリって電動ヘリよりすごいホバリング止まりますよね。これがガバナーありです。ちょっとガバナーありだとやっぱりちょっともたつく感じはありますね。それで同じエンジンでガスモード、これガスモード、ガスモードの方が張り付きますね。舵の押し方が悪い。エンジンヘリでももうフライバーレスになるとかなりですね、調子よく飛びますね。今指が滑って浮いちゃいます。でこれガバナーを入れた状態と入れない状態で比較していきたいと思います。これガバナーあり1800回転にしておきます。フライバーレスであれば本当にガバナーもかなり有効に効きますね。非常にいいですね。続いてガスモード、これガスです。ガスの方がやっぱりですね、力はあると思うんですね。ただやっぱ風強い日に回りすぎちゃったりしてプラグが切れたりするので、風が強い日を考えるとガバナーをうまく使った方がいいかもしれないですね。オールラウンドで使える。あと今こうちょっと失敗するところとかはやっぱエンジンの回転が上がってきちゃう。そういうところがガスモードのちょっと調整が常にいるような感じです。
次にロールだけ、今ガバナーモード入れました。はい。ちょっとこれでオートローテーション、横からですね。エンジン止まっちゃいました。以上です。非常にですね、エンジンも捨てがたい、いい飛びしますね。